妖術で保たれている体はとても重い。本物の人の肌に触れると術が解けて消えてしまう、そんなあやふやなもの。私ね、冬の間も銀のことを考えていた。秋も春も忘れないでね、私のこと。ホタル、もう夏を待てないよ。離れていると人混みをかき分けてでもホタルに会いに行きたくなるよ。その目やるよ。危ない。来いホタル、やっとお前に触れられる。私もよ。僕は今すぐ君に会いたい。僕は今すぐ君に会いたい。さよなら、お姉様。夜空に今咲き誇る光の舞う瞬間を君と刻んだ。風が追って